いや飲みづらくなってるよ。ヤンヨンギ3でしょ。ヨンギやつかわいい。直属の先輩だけど。役の変化により見積もりの恐れがあります。周りのお客様の手荷物を無双してしまう可能性がありますので、上の物入れには入れられません。ご協力これ福島のやつなんでしょ。福島のやつ。邪魔なんだよ。これ開いてる開いてる。ねえ、ホテル着いてご飯食べてました。ちょっと、直通の飛行機の時間の問題で、いつもよりホテル着くの遅くて、ちょっと大変ですけど。これからマッサージ受けて、明日に向けて、いい準備したいと思います。今ミーティングして軽食食べてきました。今日もスタメンで出場します。相手はベガルタ仙台で、今シーズン始まる前にアウェーどこが楽しみかなと思って、ユアテックスタジアムで、ね、試合するのが今シーズンアウェーでは一番楽しみかなと思って、いいスタジアムですし、ベガルタのねすごいファンサポーター入ると思うんで、楽しみたいと思います。今僕ら最下位で、なかなか勝ててないんですけど、粘り強く、ね、戦って勝ち点3取りたいと思います。相手左サイドハーフ木田選手っていい選手がねいるんで、うまく対応してまた周りの選手と、ね、コミュニケーション取りながらやっていければいいかなと思います。いい準備します。散歩行ってきます。
今日の試合は 0-2 で負けました。粘り強くね戦ってた部分は、まあ、チームとしてうまく時間進められてた部分はあったと思うんですけど、まあ、結果は負けなんで、スコアがね大事なんで、まっすぐ水曜日試合ありますけど、結果にねつなげられるように、最後チャンスのシーンも僕も何回かあったんで、もっと精度いいボールを送れたり、ゴールにつながるねプレーをできないといけないと思うんで、まっすぐ試合来るんで、しっかり回復してやっていきたいと思います。仙台まで多くのね琉球サポーターが来てくれて、応援してくれたんで、すごい力になりました。とにかく結果につなげられるように頑張りたいと思います。ちょっと映像を今から見直して、強みに向けてねいい準備したいと思います。並びに番号を大切にご注意ください。